完売お礼7、本日4月2日木曜日、都人戦のチケットは完売いたしました。チケットをご購入いただいた多くの皆様、誠にありがとうございました。4月10日金曜日阪神戦、パノラマ席残席あり。4月15日水曜日広島戦、内野席、パノラマ席残席あり。中日本間派遣やな。ガチですごすぎやろ。名古屋は頭のおかしい人間しかいないからな。中日程度の勝率で脳汁出るから。これも黄金時代来たやろ。あかん、チュニドラ勝ってまう。地域密着型の球団なら満席になるのが正解じゃね。そりゃ数十年ぶりの開幕6連敗か、初勝利かとなれば詰めかけるよ。エンタメ成分高すぎる。これで横浜スタジアムが空席目だったるのが興味深い。前の映像のナゴドがガラガラで驚いたわ。そらこんなおもろい試合するんやったら完売に決まっとるわな。弱くても人気なら補強しなくてよくね。